今回で2回目になります。普通のゴミ拾いと同じようなペットボトルとか、あとお茶碗とかもありました。あとは大きいもので言うと金庫とか、あとタイヤとかそういうものも川に沈んでました。やっぱり身近なことから少しずつやっていくことが大事なのかなって思うので、今できることを少しずつやっていきたいと思います。